キリタンです。ポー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 、はい、こんにちは、キリタンポです。今日はね、何をしていきますかと言いますと、ここ江ノ島に来ています。はい、ということでね、今日は1日江ノ島ぐるり旅をしたいと思います。ではやっていきましょう。思いつかんの、ゴー。バニラ、バニラで、はい。あ、なんかすごい一巻き多いような気がします。バニラアイスクリーム、おいしい。あの、マネージャーさんが変わりました。変わりましたということで、新しいマネージャーのヨッサンさんです。ヨッサンです。ヨッサンです。ヨッサンです。あ、ここエビセンありますか。あ、タコセン。タコセンありますね。タコ、あ、なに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 、虫。え、全然私取れますけど。あ、え、はい、はい。生シラスの大パック。はい、ということで生シラスオンリーのやつを買いました。いただきます。はい、せーの。すごくあの新鮮なお魚がこう口の中で飛び跳ねてるかのような、そんなような味です。うん、おいしい、おいしい、おいしい。あー、お腹すいた。タコさん、あ、ほんまや、めっちゃ混んでる。めっちゃ混んでる。すごい、タコが悲鳴を上げてらっしゃって。いや、タコのせんべいこれ。はい、はい、じゃじゃん、タコせんべい、いただきます。あー、こういう味なんですね。なんかせんべいのなんか、はい、いる、いますね。タツノトみたいな。うん、あ、おいしい。こんなに薄いのタコだと思います？思いませんね。不思議。このまま頂上行けるんですか？そうですよ、エスカレーターだから。ここ絶対頂上じゃないですもん。あ、神社、神社。お金を洗い場。洗いたい、洗いたい。500円玉とかが良かったな。こちらを。はい。あれですよね。冷たい。非常に冷たい。この冷たいのを乗り越えて何かがあるんですよね。清められるんですよ、お金が。え、みんな落ちてますよ。だから入らないんですよ、なかなか。やっていいですか？はい、どうぞ。じゃあもう一回やっていいですか？どうぞ。あ、イエーイ。カフェに来ました。フレンチトーストが美味しいお店だっていいですね。寒い、なんかほぼ外カフェみたいな感じ。はい、ということでね、今日はちょっと気分を変えて編集しようと思って持ってきたのがこちら。かわいい。第10世代インテルコア i7 プロセッサーを搭載した ASUS リボブックです。かわいい、ピンクのあのスタイリッシュな感じでコンパクトです。ちなみにね、こちらあの5色展開されているので自分の好きな色も選べるし、私みたいに動画編集する人でも全然これでできるぐらいパフォーマンスが高いんです。こちらオフィス搭載モデルもあるみたいです。無線 LAN は Wi-Fi6 対応とのことで、もうめちゃくちゃ速いです。ビュンビュン。こんなにね、大画面なのにコンパクトなので持ち運びに便利で、今日私ちっちゃいリュックなんですけどすっぽりハマりました。自分色で進め。はい、こんな感じです。キャラメルシナモントースト、おいしそう。おー、いただきます。うん、甘いですか？おいしい。おいしい、よかった。思った以上にこのフレンチトーストがふわふわしてて、うん、
優しいお味。やりたいです。やりたいです。どうですか？あ、東京タワーとか。ここがどこなのか分かんない。あ、こちらか。あ、見えました？見えなくなりました。時間がね。はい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 。解放中。ラッキー。やばい、怖い。あ、でもこれ夜になったらあんまり何も見えないと思って、これが綺麗になるんですね。ああ、なるほど。綺麗ですね。あ、赤、顔が赤るんでいい感じですよ。いやいやいや。イエイ。自分色で進め。じゃあ開けごまで。開けごま？はい。開けごま。湘南の宝石ね。あ、え、すごくないですか。すごいですよ、まあ、当たってるし。え、すごいすごい。はい、ということで江ノ島ぐるり旅、結構食べれたし、あのこんな綺麗なイルミネーションも見えたんで、あの上出来かなと思いますね。初よっさんと初ロケでしたけど、初ロケぶらり旅、ぶらり旅でした。楽しかったです。楽しかったです。はい、さっきねカフェで紹介したエースースビボブック S15 については概要欄に貼ってあるので、ぜひチェックしてみてください。ではバイチョルー。